国际消息，咱要来看日本首相食破无初七宣布辞职。今年7月份国会选举，自民党是输甲土土，加上内部分裂的压力。伊讲，美国、日本关税谈判即马拄好到一个坎站，阶段性的任务结束。这个时阵辞职，希望会当阻挡党内分裂的危機。この度私は自由民主党総裁の職を辞することといたしました。用政府甲一年的日本首相就泡沫，初七暗时开记者会宣布辞职，各地检事长新善如表示，爱马上开始选出新总裁定数。まさに国難とも言うべき米国関税措置に関する交渉は、私どもの政権の責任におい道筋をつける必要がある。このように強く考えてまいりましたが、先週の金曜日、投資に関する日米了解覚書の署名が行われ、米国大統領令も発出をされました。昨日帰国した赤澤大臣から直接報告を受け、私としても一つの区切りがついたと感じることができます。私どもの政権とトランプ政権との信頼関係のもとに成り立った合意でございますので、私どもの政権においてその責任を全うすべきでありましたが、このような形になったことは実に心残りであります。7月自民党伫参议选举惨败，就泡沫认为家己爱承担责任。即马美日关税谈判已经到一个阶段性的结束，伊选择伫这个时阵辞职，希望能停止党内分裂的危機。次誰がなるのかっていうところの不安というか心配の面もあります。これだけいろいろ税金のこととかそういうのもありますんで、皆さんが暮らしやすい。就泡沫表示，希望下一届政府应履行对国民责任，愿意交予新的领导人。伊伫7月参议选举设定的50%目标无法度达成，执政联盟两县拢失去过半优势，是自民党创党以来第一摆，党内逼宫的声音也真严重。公司新闻黄文玲报道。